どうなってんだ三つどもえって。まさかいきなり群馬最速決定戦になっちまうのかよ。低速のヘアピンカーブは GTR の得意分野。強力なブレーキできっちり車速を落とせば下りでは嫌でも前輪にカジノが残る。最大の泣きどころのプッシングアンダーは出にくいぜ。そしてこの瞬間がたまんねえぜ。どんな車にも負けねえ低速ギアからの加速、合成たっぷりのボディはびくともしねえ。サーキットで最強のマシンは公道でも最強。リ